はい、今保護ジムの近くのローソンに来ています。で、トレマイカーボですね、先にトレーニングから終わらそうかなということで、雪見大福一本バー、新しくモンスターのね、沖縄っぽい、まあ海っぽいやつが出てたので新作かな、ちょっと飲んでみたいです。飲みやす、やっぱ砂糖入ってる分美味しいです。なんかレモンスカッシュみたいな味がします。おすすめです。それとぜんざいですとミルクですね。ああ、嘘だろう。ちょっと見てほしい。最悪、最悪なんだけど、縁にもかかった。まあそういう日もあります。音もきめえし。で、先週のね月曜日にね、福岡から沖縄に帰ってきて、火水木金土日月、はい、もう7日間ちょうど1週間トレーニングに行けてないんですよ。その前に拭きたい、これを。ちょっと濡れティッシュもらってきます。うわ。で、何の話してたっけ。そう、7日ぶりの、これからねトレーニングに行きます。食事もねめちゃくちゃルーズになってしまって、本当に好きなものを食べてて、ルーティンをね戻すのが本当に大変で、減量とか筋トレしてる人は分かると思うんですけど、一回ね好きなものを食べてしまったら、なんかそれから、ね、食生活を戻すのがめちゃくちゃ大変で、まあ、7日ぐらい休めたので、まあ、ポジティブに考えて、しっかりトレーニングの方は、集中してできるんじゃないかなと思います。今日がもう10月3日でもう10月に入ったんですけど、なんか10月に入ってから若干沖縄もね涼しくなってきました。だけどなんかどんよりとした天気で、なんか気持ちが乗らない、トレーニングしてないっていうのもあるんですけど、まあはい、トレーニングして気持ちをすっきりさせましょう。よっしゃ、行きましょうか。YouTube に一言ありますか。いや、本当に反対応もめちゃくちゃ素敵でありがとうございました。ありがとうございます。本当に応援します。
あれです。頑張ります。頑張ってください。ありがとうございました。わざわざありがとうございます。いや、本当にめちゃめちゃ嬉しい。いやいやいや。駐車場にサイン回って、絶対喜んで。もう一切笑いました。じゃあまたどこかで。ありがとうございました。頑張ります。はい、ということで、肩トレが終わって、もう1週間ぶりのトレーニングだったから、集中して追い込めて、めちゃくちゃ元気です。正直、むくみとかなんかちょっとマットな感じはあるんですけど、まあ、パンプ感はめちゃくちゃね、あって、本当に楽しいトレーニングができました。トレーニングはね、必要だと改めて感じました。なんか活気がないんですよね、このトレーニングしてない時期は。トレーニングしたら本当にポジティブになるし、いい面しかないので、ぜひ皆さんも、はい、トレーニングやってほしいなと思います。もちろんやってると思うんですけど、自分の視聴者は。視聴者さんもね、今日わざわざビジターで朝から来てたらしくて、わざわざですよ。わざわざね、保護ジムまで来てくれて、はい、こういった応援があるから、本当に頑張れるので、はい、嬉しいです。本当にありがとうございました。まあ、適当に声かけてくれればなと思います。別にそんなにやることがないので、とりあえずね、夜まで編集したいなっていう感じです。先にねやっぱ編集しようと思ったんだけど、筋トレ終わりでとりあえずねタンパク質入れた方がいいので、やっぱりステーキに来ました。で、自分はいつもロースステーキの 200g 食べてます。これ安いのでこれです。ジムで写真撮ったの覚えてます？あ、覚えてます。頑張ってください。頑張ってください。はい、今ね、結構ね、編集、なんか、はかどってしまって、もう、周りはもう真っ暗なんですけど、今、編集が終わって、とりあえず一旦家に戻りたいなと思います。本当に編集やりすぎて、一日がもう、一日の3分の1編集で潰れた感じなんですけど、まあ、それも、それでいいでしょう。はい。リアルですね。Vlog 撮るって言って編集するってウケるな。まあとりあえず一旦家戻ります。